こんにちは、工具屋てっちゃんです。今日の工具屋てっちゃんがおすすめしますはこちら、スナップオンの8分の3コンパクトヘッドラチェットです。はい、お伝えしたいポイントをですね2つにねまとめました。まず1つ目、コンパクトね、どれくらいコンパクトかと言いますと、こちら4分の1のラチェットですね。同じ大きさですよね。はい、4分の1のラチェットを、はい、8分の3のドライブに変えてるということですね。ですから4分の1のラチェットの大きさで8分の3のソケットを使えるということですね。スタンダードのですね8分の3のラチェットと比べてみても、ほらね、はい、こんなにね、コンパクトになってます。はい、そしてポイント2つ目ですね、ギアの山数ですね。ギアの山数、いい音しますね。はい、いい音します。72ギアになってますね。スナップオンの4分の1のラチェットも、同じ72ですから、これも当然72の、山数になっているということですね。そんなですね、コンパクトヘッドラチェットですけども、スタンダードのタイプとフレックスタイプあります。フレックスタイプはねちょっとね長めになってますね。このようにこう回しやすくなってますね。こういう風に回すときにねちょっとやっぱり長い方が回しやすいですね。はい、今のね、お使いのスタンダードラチェットで頭が大きいなとか、いう風に感じた方ですね、一度こちらの、スナップオンのコンパクトヘッドラチェットも使ってみてはいかがでしょうか。はい、今日の工具屋てっちゃんがおすすめしますは、スナップオンのコンパクトヘッドラチェットでした。